総員戦闘配置、敵艦隊を突破する。索敵範囲内に敵艦を捕捉。ここで倒す。全艦指定海域へ急行するんだ。全艦優先攻撃目標を指定する。より重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。チェック。欠損箇所の応急処置完了。仕切り直しだ。全艦優先攻撃目標を指定する。全艦援護射撃を求む。全艦優先攻撃目標を指定する。全艦援護射撃を求む。
先攻撃目標を指定する。重力子エンジン戦闘出力に移行。より機関のチェック頼む。各部チェック。欠損箇所の応急処置完了。仕切り直しだ。攻撃目標を指定する。支援完了。重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。各艦指定した味方艦の援護を頼む。全艦目標に火力を集中。全艦目標に火力を集中。
視エンジン戦闘出力に移行。より機関のチェック頼む。敵戦艦を撃沈。指定海域の制圧を急げ。より重力視エンジンリミッター解除。緊急出力。右舷から魚雷が接近。挙兵。アクティブデコイ射出準備。作戦終了まで残り5分。
災が発生。各部チェック。被害箇所の消火急げ。重力子エンジン戦闘出力に敵戦艦撃沈。よりよくやった機関のチェック頼む。各部チェック。欠損箇所の応急処置完了。仕切り直しだ。目標に火力を集中。より重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。味方の援護を頼む。現時点では敵艦隊が優勢だな。だが勝負はこれからだ。火災が発生。各部チェック。被害箇所の消火急げ。各部チェック。欠損箇所の応急処置完了。仕切り直しだ。